宮下夏好きな小説5選、最初の作品は羊と鋼の森。素敵なタイトルだ。読み終わったらその意味がよくわかる。一歩一歩階段を上がっていったらいつの間にか雲の上にたどり着いた。そんな表現が合う人の成長や可能性をうまく描いている。いい作品に巡り会えた。宮下夏はこれが初めての作品で、これからたくさん読みたいと思った。続いては喜びの歌。涙を流しながら笑顔になっている。読みながらそんな感情にさせられてしまう。女子高生の心の葛藤と成長を見事に描ききっている。静かな立ち上がりなのにいつの間にか引き込まれていた。またまたいい作品に巡り会えた。宮下夏への熱が冷めそうにない。次は太陽のパスタ、豆のスープ。失恋して綺麗になるのよ女は。毎日が一番偉い。婚約破棄された女性が自分の良さを発見しながら成長していく。そして美味しいご飯を食べられて何気ない日を送ることがどれだけ大切なのかを気づかせてくれる、ほのぼのとした自分応援小説。続いてはスコーレ No.4。 一人の女性の心の中を丁寧に表現していて、中学生から社会人になるまでの成長過程を切なくも鮮やかに描いている。読み始めた時は何か苦しい感じがしたが、主人公の成長とともにストーリーは静かに読み手を佳境へと誘ってくれた。最後の作品は静かな雨。宮下夏のデビュー作。記憶ができない女性と男性との二人の生活、そこに新しい成果が築けられるのか。タイトルの静かな雨のごとく、じわりじわりと地面に染みていくように二人の世界が築けられていく。これが宮下夏の原点だ。宮下夏好きな小説5選。改めて羊と鋼の森、喜びの歌、太陽のパスタ、豆のスープ、スコーレNo.4、静かな雨。宮下夏の小説は素敵だね。